今までこうやってももクロが好きだよって、ももクロがいるから頑張れるよっていう言葉をみんながくれるたびに、私ももっともっと頑張んなきゃなって思うし、本当にこのいつからももクロを好きになってくれたかは細かいことは分からないけど、みんなにありがとうを言っても伝えきれない、もう言い足りないぐらい本当にここにいるみんな、そしてももクロを支えてくれるみんなにありがとうって言いたいです。みんなに恩返しできるような立派なアイドルになります。これからもずっとずっとよろしくお願いします。ここまでももクロやってきてよかったなってすごく思いました。やめてっちゃったあかりんとかももかとか、あともっと前にはね、まなみとかみゆちゃんとかすみれちゃんとか月乃ちゃんとかに、今のももクロいいだろうって、ももクロのメンバーでいるの羨ましいだろうって言ってやりたいぐらいすごいももクロで、ももクロ続けてきてよかったなって思います。チームダイヤモンドボーってすごい楽しそうでしょって胸を張って誇れるような私たちでいたいなと思います。15周年とか20周年とかどんな形になるかわからないけど、迎えられたらいいなって、笑顔で迎えられたらいいなって思います。今までの出来事ここに至るまではなんか必然だったんじゃないかなって、このメンバーが残るのは、本当に私たちこの4人になりましたけど、私もこの4人のメンバーでよかったなって、本当胸を張って誇りだなって思います。きっとついてきて後悔はさせません。これからもよろしくお願いします。独立の時かな、目の前が真っ暗になっちゃった時は、みんなのそのペンライトを目当てに進んでいけたらいいななんて言ったと思うんですけど、4人になるって分かった時に本当に真っ暗になっちゃって、正直どうやって進んでったらいいのか分からなくなってしまいそうな自分がいて、どうしようって本気で思いました。このまま続けていっていいのかなって道に迷いそうになっている自分がいました。あの日りりちゃんがみんなについてこいって言ってくれて、すごくかっこいいなって私も言いたいけど、なんか言えないなって、今なら自信を持って言える気がします。アイドルが最強だって、ももクロって本当に楽しいって、そんな風にもっともっとたくさんの方に思ってもらえるように頑張りたいと思います。ちょっといい人ぶると、そんなみんなのが笑顔になる理由が、私たちじゃなくても笑顔になってくれてたらいいなって、いい人ぶると本気で思うんです。でもちょっとなんだろう、ちょっと欲を言うと、その理由が私たちだったらいいななんて思います。私たちのこれからに興味あるよって人、 OK、 お前ら全員ついてこい。